학생 여러분, 새해 복 많이 받으세요. 매월 둘째 주 이 시간은 스쿨오브로 인터내셔널 클래스입니다. 세븐틴 로커스, 세븐틴 디노입니다. 세토の皆さん、明けましておめでとうございます。毎月2週目のこの時間はスクールオブロックのインターナショナルクラスです。セブンティンロックス、セブンティンのディノです。ディノ先生、授業前に書き初めをしました。書いた言葉は健康です。네, 2025년 한 해에도 건강만 하는 날이 있었으면 좋겠어요. 2025年は毎日健康で元気に過ごせればいいなと思います。 그러니까 또 한 해를 보내다 보면 또 언제 내가 아플지 모르고 또 어떤 일이 생길지 모르겠지만 그래도 건강만 챙기면서 즐겁게 보냈으면 좋겠다는 생각으로 건강이라는 글자를 써보았습니다. 1年を過ごしてみるといつ体調が悪くなったりどんなことが起こるかはわからないですけども、それでも健康であればいいなと思っていて、健康で楽しく過ごしたいなと思いまして、それで健康という字を書いてみました。生徒の皆さん、今年もよろしくお願いします。 Seventeen Locks starring Seventeen Dino. I saw you, I saw me. 너의 손을 꼭 잡을 때. I saw you, I saw me. 널 쉴 틈 없이 알고 싶어. 섬세한 한마디 우리의 대화. So sweet. 시작해. 같이 걸어볼까 under the moonlight. No matter what you do, I promise you. BPM 맞춰지는 heart rate. 솔직한 우리 터져나올 것 같아. 맞춰봐 highlight. Eyes on you, eyes on me. 너의 손을 꼭 잡을 때. Eyes on you, eyes on me. それでは2025年も出席を取っていきますね。福島県ラジオネームはるか、鹿児島県ラジオネームまゆまゆ、愛知県ラジオネームはるるん、ジェニ出席。では今夜の授業内容を発表します。2025年の目標、生徒の皆さんにこの宿題を出していましたね。今日は生徒の皆さんの2025年の目標を紹介していきます。茨城県17歳高校3年生ラジオネームピチュリンソンセンニムの弟子です。こんにちは。私の2025年の目標は気になる彼に告白してリア充キャンパスライフを送りたいです。私には今気になっている人がいます。その人は同じクラスの男の子で子供っぽくて可愛くて頭が良くて私に勉強を教えてくれて、私が体調悪そうにしていると保健室行くと声をかけてくれる優しいところがあり、お互いの好きなアーティストの話をするなどとにかく一緒にいて楽しいです。最近まで席が近くだったのですが、離れてしまった時に改めて彼が好きなのだと実感しました。ただ私も彼も受験生、私はすでに進学先への合格が決まっているのですが、彼の入試は2月で彼も余裕がないと話していて、なかなかアプローチはできていません。なのでアプローチは彼が志望校に合格が決まってから遊びに誘おうと思っています。彼への告白は卒業式の後に行う予定です。この声が実ってリア充キャンパスライフが送れるように頑張りたいです。우리 피처린 선생의 대시. 너무 설레는 목표인데요. とてもときめく目標ですね。 충분히 그쵸. そうですね。 저는 학교 다닐 때 연습생 생활만 줄곧 해가지고 그 감정을 정확히 알진 못하지만 僕は学生時代練習生だったので 뭐든 약간 좀 그 남자인 친구한테 느껴지는 그런 설렘들은 너무 소중한 거라고 생각을 해요. この感情を正確には理解することはできないんですが、 그리고 앞으로는 다시는 못 느낄 설렘이라고도 생각을 하는데 이미 너무 똑똑하게 생각을 잘하고 있어요. 우리 피처린 센세노 대시가 앞으로 그 남학생한테 그게 어떻게 고백하는지보다 얼마나 내 마음을 잘 표현할까가 더 중요하다고 생각을 하는데 후회 없는
만남이었으면 좋겠고 クラスメートの男の子に感じるときめきというのはとても大事だと思います。そしてこれからは二度と感じることができない感情かもしれないので、今とてもいい経験をしていると思います。これからそのクラスメートの男の子にどういうふうに告白をするのか、それがどうやって告白をするというよりかはどれぐらい自分の心を表現できるかというのが大事だと思うので、後悔のない出会いだったらいいなと思います。 그 소원이 잘 이루어졌으면 하는 바람이 네, 큽니다. 충분히 전 할 수 있을 거라고 생각하고 디노 센세도 열심히 응원하고 있을게요. その願いが叶うことを祈っています。先生も一生懸命応援しています。 화이팅이에요. 千葉県22歳大学4年生ラジオネームゆうかちです。私の2025年の目標は人との縁を大切にすることです。私はこの4月から社会人になり保健師として働きます。保健師というのは地域の人々が健康を保って生活できるよう保健指導や健康相談などを通じてサポートする仕事になります。新社会人として仕事を覚えることももちろん大切だと思うのですが、私は周りの人との良い関係を築くこともとても大切だと思っています。私は普段大学に通いながらアルバイトでスーパーのレジで働いているのですが、来店するお客さんが高齢な方が多かったり、同僚が年上の人が多かったりするので、普段から丁寧な言葉遣いで話すことと、相手のペースに合わせて話すことを意識して接するようにしています。それもあって、どんな人とも関係は良好です。4月から働く職場は研修を行っているので、なんとなくイメージができているのですが、慣れることができるか、ちゃんと仕事を覚えられるか、職場の人に受け入れてもらえるかが少し不安だったりしますが、これから出会う人たちとの出会いや縁を大切にしながら馴染めるよう頑張りたいです。そして将来的には安心して仕事を任せてもらえるような信頼される人になって、相手の立場に立って考えることができ、人に寄り添えることができるような保健師になりたいです。 아, 유카치 정말 누구나 할 법하면서도 가장 중요한 고민이지 않을까 싶은데, ゆうかちゃん本当に誰もができるようであって、でも一番大事な悩みじゃないかなと思います。 그쵸. 인간관계, 인연이라는 게 얼마나 우리 모두에게 소중하고 중요하겠어요. 人間関係、そして縁というのがみんなにとってとても重要だということが分かりますよね。 근데 일단 보건사로 일하게 되는 것은 保健師として働くこと、 너무너무 축하드리고요. 오메데토 고자이마스. 아, 근데 이제 처음 하는 거다 보니 初めてすることなので、 뭔가 어떻게 해야 될지 고민도 많이 되고 그럴 것 같아요. どういうふうにしたらいいのかというのもたくさん悩むかなとも思います。 근데 아마 저는 でも 마냥 쉬울 거라고는 말을 못하겠지만 지금처럼 가지는 마음만 잃지 않는다면은 충분히 잘할 수 있을 거라고 생각하고, 그 인연을 소중히 여기겠다는 마음은 너무너무 좋은 마음인 것 같아요. きっと簡単とは言えないですが、今のような気持ちを持っていけば必ずできると思います。この縁を大事にしようと思っている気持ちはとても大事ですよね。 이미 보건사로서도 그리고 누군가를 이제 힐링하는 그런 직업이잖아요. 그런 느낌으로서 너무 적합하지 않나, 너무 멋진 생각이지 않을까 생각이 듭니다. 保健師としてもすでに誰かを癒すという職業ですよね。そういう意味合いでとても合っているんじゃないかなと思います。かっこいい考えだとも思います。 우리 유카치가 말했던 것처럼 앞으로 만날 사람들과의 인연을 소중히 여긴다면 충분히 멋지고 훌륭한 보건사가 될 수 있을 거라고 생각합니다. ゆうかちが言ったように、これから出会う人たちとの縁を大切にできたなら、かっこよくて素晴らしい保健師になれると思っています。 언제나 응원하겠습니다. いつも応援しています。一日の終わりにはお疲れ様、未来に記憶残る今日の絵のような思い出。 Wake up で始まり Go また今日も休みなしってなるスマートフォンにたまった嬉しくない通知から I wanna run away 一旦離脱なんでこんなに忙しいのすれ違い増えた悲しいよそう空気読んで顔色気にしてたら終わってしまった今日燃えてる一日の中で
自分のためはなえるようにねちょっと休んで考えなくてもいいんだよ You're so down Something silly 널 달고 구름 쓰리休んでもいいんだよ飛び込んで Oh healing healing 何も言わないよ Something silly 널 달고この時間は君のもの何も心配ないよ全部 healing healing Something silly 자, 서로서로 주교시로는 직한 데스. 정말 오늘이 제가 스쿨오브록 수업을 한 지 딱 1년 되는 달이라고 하네요. 僕がスクールオブロックの授業を始めて1年になる月だそうです。 이야, 本当にありがとうございます. 네, 정말 그 사이에 뭐 일본 활동도 했었고 투어도 하고 여러 가지 활동을 했던 것 같은데 그래도 우리 스크로브록 학생 여러분들이 잘 들어주셨기 때문에 제가 여기 있지 않나 싶고요. 찾아주셔서 감사한 마음. この間に日本での活動もしましたしツアーもしてたくさんの活動をしたんですがスクールオブロックの学生の皆さんがたくさん聞いてくれたので今の僕があると思っています。訪ねてきてくれてありがとうございます。本当にありがとうございます. これからもよろしくお願いします. 그리고 そして 오늘 학생들의 목표를 좀 들으니까 今日生徒の皆さんの目標を聞いてみたら 제가 처음 그 사회에 들어왔을 때 느낌이 좀 많이 드는 것 같아요. 僕が初めて社会に出た時の気持ちを思い出しました。 앞으로도 더 많은 얘기 나눴으면 좋겠어요. これからもたくさんの経験をしてほしいと思います。 학생 여러분, 내일도 인터내셔널 클래스에서 또 만나요. 세토노 미나상, 맞다 하시다 인터내셔널 클래스 다이마쇼. 이조 세븐틴노 디노 되시다. 세토노 미나상, 고모리 고초 고고 교토 안지 교토. 今年もよろしくお願いします.